はい、レディエンスメディカルの小林と申します。当社では型落ちの未開封のエアコン、また新品のエアコンの買い取りをしております。お売りいただける方がいらっしゃいましたら、ぜひこの動画の説明欄に記載しております LINE、電話番号、メールでご連絡をください。よろしくお願いいたします。